こんにちは、粟田洋介です。今日のビデオは My Identity Primitive Art です。プリミティブアートは原始的なアートのことなんですけど、そのプリミティブアート私結構好きなんです。で、ちょっとそれを作った時の話などを話してみようと思います。昔インターネットでたまたま見つけちゃったんですけど、縄文式土器と土偶となんかそういうようななんか画像、それを見てこれ日本人が作ったんだって。子供の時に学校で縄文式土器とか土偶とか写真で見て知ってたんですけど、なんかすっかり忘れてて、日本のものっていうのはとてもなんかシンプルで、わびさびだったり禅とかなんかそういうなんかものを思っていた、なんかイメージでいたのが、その頃アメリカのニューメキシコ州に住んでたんですけど、そこではなんかメキシコとかニューメキシコとかなんか遺跡みたいなとか、あとはなんかネイティブアメリカンのものとか結構プリミティブなものを見る機会があったんですけど、ふっとそこで思ったのが、このなんか縄文時代のものとそのネイティブアメリカンとかメキシコの昔々のものとか、なんか同じエネルギーをなんか感じたんです。なんか原始的なエネルギーなんですかね。で、なんかすごく嬉しかったのが、人間って元を正せば、似たり寄ったりなのかなみたいな。で、ちょっとなんかすごく影響を受けて、テラコッタ粘土でこういうのを作ったんですけど、これは2004年とか2005年に作ったんですけど、自分なりになんかちょっと模様とかなんかちょっとプリミティブな感じで作りました。お尻もついています。それから結構テラコッタでなんかいっぱい作って、あんまり手元に残ってないんですけど、これとかなんかいろんな顔って感じでいろいろ作りました。で、まあプリミティブな感じのものばっかりじゃなかったんですけど、で、これが多分2015年ぐらいのものかな、木で作ったんですけど、これもなんかどこの国のものとかじゃなくて、これプリミティブとか全然意識してないんですけど、なんかちょっとプリミティブですねな感じがします。なんか結構もう何にも影響を受けないで、で、模様とか何の影響も受けない、もう素直な気持ちで、めめめシンプル、こういうとことか、なんか線とか、なんかそういうのってなんか原始的なのはなんか多分すごいシンプルで誰でも普通に思いつくものみたいな、なんかすごい原始的な気がします。あと色とかもなんか好きな色を、いろんなバランスとか考えますけど、もうなんか純粋に好きな色を選んで、いつもそうなんですけど描いたりしてますね。本能の赴くままに直感とか感覚とか感性とかだけでなんか作ったり、なんかいつもそうかもしれないけどねいつも原始人。これもなんか紙粘土だったらなんか作ってぶっ壊れちゃってるんですけど、これも後ろを向くと男で前を向くと女性みたいな、男性女性みたいな、うわー取れちゃったあと絵もあるんですけど、この後ろのやつですね、これはベニヤ板に描いたやつなんですけど、これもバーンって、多分無意識に今まで影響を受けたものとか模様とかもついてますね。で、もう一枚、これプリミティブって感じなのかな、なんかポップな感じもしないでもないけど、これもなんかもう好きな色でなんか面白いと思う形を作ったりしながら描いていたものです。そんでこれが一番今年描いた新しい絵なんですけど、なんか別にプリミティブを意識全然してないんですけど、なんかちょっとプリミティブな感じがするなって自分で思います。なんかいろんな国のものがあって、なんかいろんな国の人がいて、原始時代があって、で粘土とかで作ったり壁画描いたり、なんかその相通ずるものがあって、なんかすごく嬉しいなと思います。
今日はそういう話でした。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。